さあ、全力応援ミンスポ、スポーツを頑張っている人を紹介し、鹿児島のスポーツを一緒に盛り上げるコーナーです。今日は月曜じゃないですよ。そうなんですよ、いつも、ね、月曜日にお送りしているので、実は岡田さんと一緒にお届けするのも初めてですね。あ、そうです、初めてですね、はい、あのどうしてもね、今日ご紹介しておきたいあの話題がありまして、はい、投稿していただきました。それがこちらです。お、いい体してますよね。怪我を乗り越え掴んだ栃木国体、競泳永山白斗選手です。興南高校3年の永山白斗選手は栃木国体で明日始まる競泳の県代表です。その永山選手なんですが、実は去年膝を手術しまして半年間泳ぐことができなかったんですね。九州大会にも出られず悔しい思いもしました。ただリハビリ期間中、自宅で黙々と筋トレに励んで、今年4月に復帰してからは自己記録を次々と更新、そして半年で国体の県代表選出に選出されるまでになったんです。すごい、まさにですね、この怪我を乗り越えての栃木国体だと思うんですが、うん、やはりリハビリ中、周りで支えてくださった方々、家族の皆さん、嬉しかったんじゃないですか ね。本人もコツコツ頑張ってきてよかったなと思ってると思いますし、そうですね、まあ、半年でね、またこうやって舞台に立てるってすごいことですね。やはりリハビリを頑張ったからこそでしょうね。うん、